はい、さい。はい、今回はですねミキサーを、やって自チームの選手を引いていきたいんですけども、その前にですね前回の動画で、アニバーサリー引くかどうか迷ってるっていうね動画を出したところ、ありがたいところちょっとコメント欄にご意見をいくつかくださいまして、今回のアニバーサリーはですね引かないことに決めました。はい、なんでねちょっとね神引きなんか期待してます、頑張ってくださいってね言ってくれた人いるんですけども、すいません、来月のですね福袋で、がっつり引かせていただきますのでもう少しお待ちいただければと思います。で、ご意見くださった方々本当にありがとうございました。めちゃくちゃ参考になりまして、もうこれがなかったらもしかしたら引いてた可能性も本当にあるので、本当に心からありがとうございます。はい、ではここからね早速ミキサーやっていきたいんですけども、現状のオーダーがこんな感じになってます。やっぱり内野ですね、内野の選手が誰か早く S 来てほしいなといった感じになっております。では続いてピッチャー見てみましょう。はい、ピッチャーはこんな感じになっております。まだまだ全然揃ってないんですけども、中でもやっぱり先発がもうあと2枚3枚ぐらい来てくると大きく変わるかなといった感じになっております。はい、ではミキサーをやっていきたいと思います。この5名の選手ですね、なんとですねアニバーサリーの無料10連あったじゃないですか。それを引いたらですね無料で山川選手と柳田選手が来てくれるっていうね、なんと神引きをしたんですけども、私巨人純正でやらせてもらってるので贅沢なんですけども、山川選手と柳田選手もミキサーで使わせていただきたいと思います。その代わりねもう本当にいい選手が、まだ持ってない選手が来てくれると信じて引かせていただきます。では行きます。ふぅ、マジで来てください。行きます、ゴー。さあさあさあ、アニバーサリーの選手も含めてるんで来てくれるでしょう。いやー緊張、これで来てくれるのと来てくれないのは本当にね大きく違うんで、さあ誰が来る、お願いします、来い来い来い、まだ来ない選手、あーがい、あーい、うー持ってる、うー最近極みにして小5までした選手じゃん、あー痛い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 、胃が痛い、胃が痛い。はい、ということでね、自チーム純正の道のりはまだまだ長そうです。ということで今回は失敗に終わりましたけども、これからもリアタイだったりミキサーだったりいろんな動画ね出していきたいなと思ってますので、またぜひ、遊びに来てください。そしてコメントの方もお待ちしております、よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。